ちらの三島の方では毎年のようにミルカミルカさんから呼んでいただきまして、普段は3人で活動しているんですが、北海道在住の森末雅子さんと去年一緒にやりましたら、ミルカミルカの方からですね、今年もぜひ4人でやってほしいというリクエストがありましたので、4人で参加させていただきました。毎年結構出させていただいているので、今年はちょっと新しい曲を増やそうということで、4曲やりますが、3曲新しい曲を持ってきました。1曲目はワイノペルアーノといいまして、ワイのペルーのですね、とてもなんか穏やかな感じのワイノの曲をお届けしました。で次の曲はリンダ・ベジャといいましてサンファニートなんですが、雅子さんが入ってもらうとマンドリンの音が入れるので、去年と同様にサンファニートをやってみます。もしよろしければ手拍子もお願いします。メドレーでジブリの映画の中から2曲をつなげて、セレシータス構成でやってみます。2曲目はつい一昨日でしたかね、テレビでやってたみたいなんですけど、その曲をやります。
に揺れる君はさよならの影を落とします。古いジャケット飾りの鳥夏色の街は見えるかしら。きっとそういう涙やがて乾き消える。嵐のそれ終わりのないとこ夕日の中振り返るか。あなたは私を探すかしら。ありがとうございます。では次が最後の曲になるんですが、後年のどこかでという曲で、ミルカミルカのファンの皆さんでしたら実はミルカミルカの皆さんが演奏するのを何度も聞かれていると思うんですけども、実はこの曲は伝統曲ではあるんですが、日本語の歌詞をつけたのは実は私でありまして、それでそれをですね、アンデスのこだまというコンサートで演奏した時に、ミルカミルカの森野さんと三浦さんがたまたま聴きに来てくださって、これを聴いてミルカミルカでもぜひやってみようというふうに思っていただいて、それからもう結構ミルカミルカの中では、定番のように演奏していただいています。どうもありがとうございます。ということで今日は、久しぶりに私たちもやってみようかな。でなぜやったかと言いますとですね、そうだ、園部さんラスセラシータスという YouTube のチャンネル作ってまして、でこの曲をつい最近上げてもらったんですけども、今日ちょっと都合で来れなくなったんですけど、その YouTube の映像ですね、イラストを描いてもらったのがアンデスの家ボリビアというお店をやっている何ですか、福岡えりさんが私たちの似顔絵とかイラストを担当していただいて、とてもなんか可愛い仕上がりとなったので、ぜひここで曲を聴いて YouTube を見ていただきたいなと思いまして、この曲を選びました。そうですね。では聴いてください。これをちょっと言ったこれはね、なんか雅子さんのお友達が作ってくれたというので、じゃあせっかくなので今日の衣装はこれをつけて青と白にしようかということで、そんなとこです。ありがとうございます。